高校に入ってすぐの頃、私は告白をした。あれは間違いなく愛の告白だった。ジュンの野郎、いつまでも男扱いしやがって。本当か、やっぱりトノは俺の最高の親友だぜ。もういっそ男になってしまうというのはどうかしら。わかんない、クラスの男の子に興味ないから。女だよ、スカート履いてんだろうが。本当こいつは何もわかってねえ。全く女扱いしてくれないし、意識してんのはいつだって私だけ。こんなにドキドキしてんのにバカみたいじゃねえか。やめろっつってんだろうが。こら、はよって。トモ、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 お前のことが好きだ。あの二人は付き合ってない。俺も愛してんぜ親友。純一郎、僕トモを女だと思っていないの。おっさんみてえだな。あなた最近絶対ねえ、この野郎。クロ、魅力的な女の子だと思う。勝負してんだろ、私だ。お父ちゃんって天使様みたい。ちょ、ジュン、お前が隣にいねえとつまんねえな。私は相沢友は女の子だ。友ちゃんは